こんにちは。フェルナンドの旅チャンネルにようこそ。海外の訪問国数が113カ国となりました。その他の地域を含め121カ所を訪れたことになります。その国で一番思い出に残った印象を私の独断でコメントしました。今回はアジア中東編の26カ所です。アイウェオ順に並べました。それではどうぞ。はじめにアジアの16カ所を案内します。インドの主な訪問先はタージマハルです。ツアーで行きました。ツアーは楽ですね。とにかくタージマハルだけは行きたかったです。人が多いのには驚きです。インドネシアの主な訪問先はジョグジャカルタ、コモド国立公園、グヌンルセル国立公園です。マリオットホテルの上級会員を目指す旅でもあったので余裕の旅となりました。コモドドラゴンとオラウンタンにも会えました。写真はコモドドラゴンです。ウズベキスタンの主な訪問先はサマルカンドです。ウズベキスタンは中央アジアのイスラムの国で元ソビエト連邦の一員でした。アフガニスタンと国境を接しています。ツアーで行きました。治安、宿、食事、不安でしたが文句なし。行ってみなければ分かりません。その後イスラム圏の旅を一人で行けるようになりました。写真はタシケントです。カンボジアの主な訪問先はアンコールとプレアビヒアです。アンコールは壮大で人気があります。逆に観光客が多すぎるという印象です。プレアビヒアは時間が許せば行きたい場所です。シェリムアップは治安も良く、日本食のお店も充実しています。8日間いましたが飽きないです。シンガポールの主な訪問先は世界遺産シンガポール植物園です。ここは一言で言うと物価が高すぎです。アジアの旅ではシンガポールのホテルが一番高かったです。写真はマーライオンです。タイの主な訪問先はスコタイ、アユタヤ、ウドンターニーです。タイには2回訪問し、1回目はツアーで行ったスコタイとアユタヤです。2回目はウドンターニー近郊のタレブアデーンで赤い水田が広がり、感動の光景でした。大韓民国の主な訪問先はソウルです。政治的に日韓関係が最悪な中行きました。日本人と言わなければ分かりません。でも話しかけられると困ります。マリオットの系列ホテルに泊まるのが目的です。写真はスウォンファソンです。台湾の主な訪問先はキールンです。世界一周の船旅の横浜を出て最初の陸地です。アジアということもあり、なぜか懐かしい思いです。写真は9分です。中国の主な訪問先は北京です。中国は世界遺産の宝庫なのに、まだ北京しか行ったことがありません。格安ツアーで行きました。これからの旅に期待します。写真は北京動物園のパンダです。ネパールの主な訪問先はサガルマーターです。会社勤めの時期だったので手っ取り早くツアーを利用しました。サガルマーターの遊覧飛行が最高でした。
フィリピンの主な訪問先はマニラです。世界遺産サン・アグスティン教会は2010年、2019年と2度訪問しました。次回は他の世界遺産も巡りたいです。ただ治安が課題です。ベトナムの世界遺産8県すべてを訪問しました。ベトナムをハノイからダナンまで縦断しました。治安は問題ありませんし、個人旅行がしやすいです。物価も安くて気に入りました。写真はハローマンです。2007年、ニュージーランドの旅の飛行機がキャセイパシフィック航空だったので、香港経由です。香港を観光する時間がありました。中国と同化した現在、どのような状況なのでしょうか。写真はビクトリアピークです。マレーシアの主な訪問先はペナン島、マラッカ、ボルネオ島です。マレーシア、驚きです。インフラがかなり進んでいます。道路は舗装されているし、高速鉄道も導入されています。街も清潔で近代化されています。また、ボルネオ島は大自然が広がります。写真はペナン島です。ミャンマーの主な訪問先はピーとバガンです。発展途上の国ですが、個人旅行でも問題ありません。素朴な人たちと触れ合える国です。最近の軍によるクーデターで皆さんどうしているのでしょう。写真はバガンです。ラオスの主な訪問先はワットプーとルアンプラバンです。擦れていないという印象です。温厚で友好的なおもてなしでした。田舎でゆっくりするという感じです。写真はルアンプラバンです。中東の地域分けは難しい。アゼルバイジャン、アルメニア、ジョージアのコーカサスの国々は旅の流れで中東に入れました。アゼルバイジャンの主な訪問先はバクーです。石油関連でアゼルバイジャンは豊かな国のようです。イスラムの国とは思えない自由な感じです。女性もスカーフはしていません。アラブ首長国連邦の主な訪問先は世界遺産、アル・アインの文化的遺跡群です。アラブ首長国連邦にも世界遺産があり、ドバイからアル・アインに行きました。そこは灼熱の地域です。温度は50度以上かと思われます。写真はアル・アインのハフィートさんです。アルメニアの主な訪問先はアルメニアの世界遺産3県です。コーカサス3国を巡りました。中東の旅のついででした。なかなか面白い国です。すべてが車のチャーターになってしまいました。写真はゲガルト修道院です。イスラエルを周遊しました。その中でもエルサレムには世界の歴史が詰まっています。日本人にとっても不思議な国です。もう一度行ってみたいです。写真はエルサレムです。イランでは世界遺産ペルセポリス島11県を訪問しました。イランが危険な国と誰が決めたのでしょう。親日国でとても旅しやすい国です。一度は訪れる価値ありです。写真はイスファハンのイマーム広場です。カタールは北アフリカを歴訪した後のトランジットです。カタール航空が当時安くて、6月からのバルカン半島の旅もカタール経由でした。
産油国らしいお金持ちの国です。写真はあるズバラフ考古学的地区です。ジョージアの主な訪問先は世界遺産ムツヘタの歴史的建造物群とゲラティ修道院です。コーカサス三国を巡りました。中東の旅のついででした。なかなか面白い国々です。写真はムツヘタです。トルコの主な訪問先はイスタンブール、カッパドキア、カムパレです。東西文明の接点とも言うべきイスタンブール、その街を分断するかのようにボスポラス海峡がある。ツアーで行きました。親日国です。写真はカッパドキアです。パレスチナ自治区の主な訪問先はベツレヘムです。イスラエルのエルサレムからベツレヘムにバスで入ります。キリスト教関連の施設がたくさんあります。特にキリストが生まれた聖誕教会が有名です。治安面での不安はありませんでした。写真は聖誕教会です。ヨルダンの主な訪問先はペトラほか世界遺産5県です。ヨルダンといえばやはりペトラですね。おすすめの遺跡です。2泊してペトラを2度訪れました。機会があればもう一度行きたいです。いかがでしたか。旅は永遠に続きます。また次回をお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。